こんにちは。1万円金貨で13万購入品紹介です。今日は、ダイソーさんを行ったんですけど、ドラッグストアさんにも行ってきました。今日は、肌につけるクリームがなくなってたので、欲しいなと思って買ってきました。以前はナツリエさんの方のハトムギジェル使ってたんですけど、最近は、この、なんだ？東洋ビューティー株式会社さんのが出してるハトムギ保湿ジェル、こちらが少しだけちょっとお安いのかな。で、なんか別に大して変わらなかったので、ちょっとこっちをたっぷり目にいっぱいつけようと思って、最近はこっちにしてます。これです。洗顔、メイク落としか。メイク落とし、いつも泡の分でやってたんですけど、最近ちょっとなんかやっぱり年齢のせいか、シミとかくすみがすごく気になって、綺麗に落ちてないのかなと思って、やっぱりちょっとオイル系に変えようかなと思って、ちょっとオイル系に変えてみました。で、今回はこのソアリスっていうところが出してるパーフェクトオイル、お風呂で使えるメイク落とし、これを買ってみました。これで一応3プッシュから4プッシュぐらい、4プッシュか、4プッシュで顔になじませて、メイクを取ってお湯で洗い流す。で、一応ダブル洗顔しようと思うので、今回はタブのモイスチャービューティーモイスチャー洗顔料、これを100均の、以前言ったかな、どうだったかな、泡が立つやつありますよね。プシュプシュやって、お湯を少しだけ入れて、これを少し入れて泡立てる、あれホイップなんとか 何でしたっけ あれで、ダブル洗顔します。これをやって、これをやるって感じです。はい、ドラッグストアさんはこれで終わりで、買い足してきたもの、リピ買いのものもありますが、まずリピ買いのものから、トイレ用洗剤、ダイソーさんのこれ、あと流せるトイレクリーナー、こちらですね。これはいつも買うやつで、衣類のちょっと入れ替えで足りなくなった防虫剤、この前買ったやつちょっと足りなくなりました、また買いました。で、今日新たに買いた、あ、これもリキュアイだ、これブルーベリーのいつものやつですね。久々に買い足してきたのが、パイプ用の洗浄剤、これは、危なくない方の非塩素系の方ですね。オレンジの香りのするこの入れるやつですね。排水口とかにポトッと入れといて、もうすぐ1年に1回の定期的なお掃除が業者さんにやってもらうんですけど、その前にちょっと最近ちょっと汚いなと思ったので、ちょっとやっとこうかなと思います。あとは、袋閉じのクリップ、他にもいっぱいあるんですけど、ちょっと古くなってきたのと、あとやっぱりたくさんないと、輪ゴムとかでなかなかね、きちっと止まらないものもあるので、この袋閉じクリップ何個入り？10個入り、10個入り、ちょっとシンプルに白と赤と青というか緑というか、なんかちょっとくすんだ色のこんな感じの色、これを買ってきました。以上です。ちょっと前髪をここら辺まであったやつをなんか衝動的に切ってしまいました。どうでしょう、なんかくせ毛なんで大変なんですけど、なんか目がすごく最近疲れてたのに、なんか視界が良くなっていい感じです。自分では わからないんですけど、あ、もう一個忘れとった。アイブロウがね、ダイソーさんのアイブロウがこれ新しいのが出てました。以前のやつはなんかここが先っぽがすごい硬くてすごく痛かったんですけど、なんか丸い芯のタイプのやつが出てました。ちょっと試しに、まだまだ全然あるんですけど、買っときました。すぐ眉毛のやつはなくなるんでね、ちょっとどうかなと思って買ってみました。あとね、面白いことに挑戦しようと思ってて、今昨日ね、アボカド食べたんですけど、種をきれいに洗って、今ちょっと乾燥させてる段階なんですけど、なんかね、ネットで調べたらなんかこれ発芽するらしいので、ちょっと挑戦してみようと思ってやろうと思います。
今これきれいに洗って乾燥してる段階で、調べたのによるとこれになんか爪楊枝をピッピッピッと何箇所かやって、ちょっとまあ何でもいいや、コップでも何でも瓶でもいいんですけど、あの球根がありますよね、あの 水で水耕栽培でやるあれみたいにこう木のところで渡してこうつけといたら、ここからこう根が出てくるんですって。でそれが根が出てきたら、時期がどのぐらいの時期かな、春ぐらいかな、わかんないけど、植えればなんか発芽してなんか苗木になって、それを植えたら木になるって書いてたので、ちょっと失敗するかどうかわかんないですけど、やってみようと思います。まあね、あの明るい話題をねやらないといけないので、あの我が家のね実家のもうそろそろ今取り交わしに入ってて、さらしになってる頃だと思うんですけど、あの春ぐらいになったらね、こういうなんか植えるものをどんどん植えようと思うんですよ、畑とかにしてね。そのためにちょっと今これやってみます。あとなんかね調べたらパイナップルとかもできるらしいですよ。パイナップルはあのパイナップルの丸ごと買ってきて、上のところをチョキンと切って、であの葉っぱのところのところをさっきみたいにやっぱ水耕栽培みたいにこうつけといて、何日かしたらこう何日何週間わかんないけどやってたら、だからやっぱり根っこが出てくるんですって。で根っこが出てきたら鉢に植えるといいらしいです。わかんないけど、まあ騙されたと思ってちょっとやってみようと思います。まあそんなところかな。以上です。ちょっと前髪切ったのにちょっと慣れないのでどうかなって感じですけど、まあいいかって感じです。ではまた。